部国際空港に着陸いたしました。引き続きシートベルトをお締めいただき、シートベルト着用サインが消えますまでは座席にお座りのままお待ちください。これより先はすべての電子機器をご使用いただけます。なお、携帯電話などはマナーモードに設定の上、通話はお控えください。座席上の物入れを開ける際、